どうも、阪神情報局です。今日もタイガースの最新情報についてお話をしていきましょうということで、現在この動画を撮影しているのが8月19日木曜日の試合前なんですけれども、タイガースは昨日の試合、ベイスターズに勝利しまして、見事4連勝、2カード連続の勝ち越しを決めました。で、そういった中で昨日の試合でもヒットを打ったのが、タイガースの不動のリードオフマン、近本選手ですね。まあ、近本選手に関しては、やっぱり長期休みの後の試合ね、まあ、心配されていたんですけれども、後半戦打ちまくってます。で、今回の動画では苦手を克服したんじゃないかって言われてる近本選手、ね、まあ、あだ名としてレジギガスっていうあだ名をつけられているわけなんですが、まあ、一体これの由来は何なのか、そして近本選手がシーズン前に語っていた目標3つね、まあ、これに向けてどこまでねその成長過程というのがあるのか、こういったところ深掘りをしていきながらお話ししていきたいなと思います。では早速お話をしていきますけれども、まずは近本選手についてお話をしていく前に、その近本選手と並んで盗塁を争いを繰り広げているのがルーキー中野選手ですよね。まあ、中野選手に関しては昨日の試合で盗塁を決めて、塩見選手と並んでセリーグ盗塁王に躍り出ました。で、中野選手がコメントを出していたんですが、盗塁に関しては状況的には全然いける場面でしたし、行くまでに少し時間がかかってしまったところは反省、これからも積極的にチャレンジしていきたいということで、まあ、中野選手に関しては後半戦始まる前ね、もうガンガン走っていきたいというふうにコメントをしていたんですけれども、ちょっと中野選手この後半戦まだ状態が上がってこないんですね。ここまで5試合で18打数2安打打率1割1分1厘ということで、まあ、やっぱり塁に出ないことには走る機会は巡ってきませんからね。ただそういった中でも少ないチャンスをものにして走れているというのは中野選手の強みかなと。やっぱり中野選手といえばこの盗塁成功率ですよね。まあ、ここまで19回盗塁を試みてアウトになったのはわずか1回だけと、まあ、成功率は驚異の9割4分7厘ですからね。ということは逆に言うと、打撃の状態が上がってくればもっともっと数を積み重ねることができるということですから、まあ、昨日のねダイソー祭りもそうですけれども、やっぱり足でかき回す野球というのは見ていて楽しいですからね。まあ、チーム内での盗塁争いにも期待したいところです。で、そういった中でルーキーに遅れを取るわけにはいかないと後半戦意気込んでいるのが近本選手ですね。まあ、近本選手に関しては逆に後半戦5試合で20打数8安打、打率が4割、ホームラン1本、4打点、4得点ということで、まあ、チームの2カード連続の勝ち越しに大貢献してます。で、そんな近本選手なんですけれども、やっぱり心配されていたのは長期休みからの公式戦というこの長い間隔ですよね。やっぱり長い休みは苦手だっていう風にね、まあ、近本選手自身話してましたけれども、まあ、実際非公式試合では打率1割台だったということで、まあ、ちょっとやばいかもなという風に心配していたんですよね。ただそんな周囲の不安というのは跳ねのけて見事なスタートを切ってます。で、この後半戦いいスタートを切れた経験というか、まあ、長い間隔が空いても結果が出たっていうのは、まあ、来年以降で今シーズンで言うと CS 前の長い休みとかね、まあ、あの時いいスタートが切れたからっていう風に、まあ、苦手克服につながるかもしれません。で、ここで少し余談なんですけれども、近本選手のあだ名というか呼び名として使われているレジギガスっていう言葉、皆さんご存知でしょうか。ポケモンのねキャラクターにこのレジギガスっていうキャラクターがいるわけなんですが、そのポケモンはスロースターターという特性を持ってるんですね。まあ、最初の数ターンは、まあ、自分の能力が発揮しにくいというか、まあ、なかなか実力を出せないというところなんですが、まあ、その期間を終えるととんでもない力を発揮すると。で、そのレジギガスと近本選手のスロースターターぶりをかけて SNS ではレジギガスっていう風なあだ名をつけられてたんですね。で、近本選手はそのことを友人に言われて知ったらしくて、なんと自分のインスタグラムでハッシュタグレジギガス脱却っていう風に投稿しまして、まあ、これまたタイガースファンを喜ばせたという風なエピソードがあります。まあ、ある種ね自虐みたいなところがあるんですけれども、まあ、それだけ今は余裕を持って試合に入れてるっていうことですよね。まあ、状態は悪くないのに結果が出ない、どうしたらいいのかわからなかったっていう風に、まあ、開幕時のなかなかね状態上がらなかった時のことを振り返って話してるわけなんですが、もうそういった時期っていうのは完全に乗り越えましたからね。まあ、本当に素晴らしい一番打者だなという風に思います。で、そんな近本選手なんですけれども、以前もねある動画でお話をさせてもらったんですが、今シーズンの目標として最多安打100得点盗塁王というのを掲げてるんですね。で、その大きな3つの目標にここまでどれぐらいね近づけているのかっていうのを見ていきたいんですけれども、まず3年連続の盗塁王ですよね。やっぱりこれだけね継続してプロに入ってから取れるっていうのは素晴らしいわけなんですけど、まあ、先ほどね中野選手のところでお話をしましたが、現在中野選手が、まあ、塩見選手と並んで18個でトップですね。で、近本選手が1個少ない17個で追っているという風な感じです。まだまだ射程圏内ですし、まあ、最近ね近本選手は長打が多いんで、まあ、あまり盗塁機会が多くないかなという印象なんですけれども、まあ、十分近本選手であれば狙えると。で、このままデッドヒートが続いて、もしね3人同時の盗塁王ということになれば、プロ野球の長い歴史の中では初めての快挙になります。まあ、そうはさせないときっとこの3人はね今後も仕掛けてくると思うんですけれども、やっぱりタイガースファンとすれば中野選手、近本選手の2人のね、まあ、同時盗塁王というのが見たいですけれども、まあ、近本選手の先輩の意地っていうのが見せれるのか、この辺も注目しましょう。そして得点数ですね。まあ、近本選手はこの得点というところをかなりこだわっていたんですが、まあ、去年の契約更改で100得点というところを目指していました。で、現在近本選手は59得点ですね。まあ、これを143試合換算する
ると95得点ということで、まあ、ギリギリ達成できるかどうかっていう風なペースですね。まあ、ただこの数字というのはセリーグ山田選手と並んでトップですから、まあ、十分すぎる数字です。まあ、1年目2年目の近本選手の得点数というのが両方とも81なんで、まあ、キャリアハイの得点数というのも十分期待できるペースですよね。まあ、やっぱり近本選手は1本出ると止まらない選手なんで、そうなってくると得点のチャンスはぐっと増えますよね。やっぱり一番打者としてはどれだけ塁に出るかの一歩先、どれだけ帰ってこられるかっていうのを目標にしてるあたり、まあ、チームファーストというか貢献するんだっていう思いが感じられますよね。そしてやっぱり個人的には見てみたいなと思うのが最多安打ですね。まあ、現在近本選手は108安打打ってるわけなんですけど、これはセリーグ2位の数字です。まあ、1位の佐野選手が111安打ですから、まあ、あまり大きな差はありません。で、固め打ちができる近本選手なんで十分に逆転できる数字ですよね。で、今シーズン近本選手の特徴として、もともとね積極的なバッターだったんですけれども、今年はその傾向がさらに強くなってますね。なんと初球の打率というのが3割4分5厘、ヒットも19本打ってますから、まあ、ヒット打ってるうちの5分の1がもう初球で打ってるっていう風な計算ですね。まあ、一番ヒットを打ってるのが初球と、もうファーストストライクっていう風な次元じゃない積極性です。まあ、もちろんね、理想の一番バッターとすればフォアボールも選べて出塁率も上がってっていうことなんでしょうけど、もうこのスタイルっていうのはもう崩してほしくないですね。開幕時のヒットが出ない状況でもこのスタイルっていうのを貫いていました。で、それを継続してきたからこそ今の数字があると思うんですね。で、バッテリーからするとめちゃめちゃ怖い一番バッターだと思いますね。まあ、簡単に初球からストライクではいけないなという風になりますし、まあ、今シーズンすでに3本ね先頭打者ホームラン打ってますから、いきなり大怪我してしまう可能性がある一番バッターなんで、まあ、ぜひともこの最多安打というところは狙って取ってほしいですね。で、もしタイガースの選手から最多安打ということになれば、2013年のマートン選手以来になりますね。まあ、この時は178安打打ってるわけなんですけれども、まあ、マートン選手は通算で3回ね、この最多安打取ってますから、まあ、タイガースの最多安打といえば、最近で言うとね、この人の名前が出てくるんじゃないかなと思います。で、ちなみに日本人選手で言うと、1993年の和田豊さんまで遡るということで、まあ、久しくね、この最多安打出てませんから、まあ、久々のタイガースの中での記録更新というのにも期待がかかりますよね。まあ、ですので、ここまで近本選手は、盗塁得点安打の3冠ね、まあ、十分可能性があるわけなんですけれども、個人的に近本選手ならいけるんじゃないかなというふうに思っているのが首位打者なんですね。まあ、近本選手はここまで打率2割9分8厘で、まあ、3割目前9位なんですけれども、トップの佐野選手が3割2分3厘なんですよね。まあ、トップとはまだ2分ちょっと差があるわけなんですが、近本選手の固め打ちというのが発揮されれば、まあ、3割どころか、まあ、上位の選手次第では決して無理な数字ではないかなというふうに思うんですね。で、タイガースの選手から首位打者ということになると、これまた2014年のマートン選手以来になります。で、日本人選手でいうと2003年の今岡誠さん以来ですね。で、近本選手も含めてマートン選手も今岡さんもみんな一番打者を経験している選手たちなんですね。やっぱり打って出る一番バッターというのはかっこいいですし、で、近本選手ってね、決して体が大きい方ではないので、まあ、小さい子供たちにも夢を与えられる選手になると思うんですね。やっぱり首位打者取る選手っていうのはもうごつい選手というか、もうガンガン打っていくぜという風なタイプの選手が多いですから、まあ、こういったところに近本選手が食い込んでくると子供たちの夢にもなりますし、もちろん近本選手の目標である最多安打もね、まあ、ぐっと近づいてくると思いますんで、まあ、今後の活躍というところも期待してみていきたいなと思います。はい、ということで、まあ、このね近本選手について深掘りをしてお話をしていったわけなんですけれども、まあ、十分いろんなタイトルをね狙える水準にいますから頑張ってほしいなというところなんですけれども、まあ、もう一つタイガースで言うと気になるのが、昨日のね動画でもちょこっとだけお話をしたんですけれども、甲子園の日程ですね。まあ、今日はなんとか天候不良とはいえど試合できるかなというふうなところなんですけれども、まあ、昨日ね順延が決まりまして、まあ、順延がね史上最多の6度目になりました。で、その順延を受けて決勝の日が29日になるということだったんですけれども、まあ、ちょっとこれやばいなということで、もう一度ね本部の方がいろいろと全力を出してくれて、まあ、28日へと戻しました。まあ、ちょっと残念なことにね2つの高校で、まあ、コロナの影響でね出場辞退というのがあって、まあ、それを見込んでの中で決勝28日に戻したと。なのでタイガースは一応31日にヨナドラゴンズとのね公式戦甲子園あるわけなんですけど、もしかすると、まあ、甲子園の決勝と、まあ、タイガースの試合と同時で行われる日が来るんじゃないかというふうに言われてますね。もちろんねやっぱりこのタイガースの31日の公式戦というのはずらせないので、まあ、このままもし雨で流れてっていうことになったら最悪そういったことも想定されると。まあ、やっぱり今日19日以降も兵庫県の西宮市っていうのは雨予報が続いてますから、まあ、正直ねこの可能性というのは十分にあると思うんですね。まあ、2年ぶりの開催でなんとかもう本部とすればとにかく大会を全力で走り切るっていうところがね、まあ、一つの目標になってると思いますんで、まあ、なんとかね
ね、高校球児のためには全試合全日程消化してほしいなということで、まあ、今後どうなっていくのか、この辺も注目して見ていきたいなと思います。ということで以上、今回の動画が皆さんの参考になれば非常に嬉しいです。この動画が面白かった、ためになったと思っていただけた方は、よかったらチャンネル登録、グッドボタン押していただけると嬉しいです。皆さんのおかげで、この阪神情報局、チャンネル登録者12600人突破、いつもありがとうございます。皆さんのご視聴、コメント、高評価、チャンネル登録が励みになってます。次は目指せ、チャンネル登録者1万3000人ということで、今後とも阪神情報局、何卒よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。毎日、トラホー、ありがとうございました。今シーズンも不動のリードオフマン、近本選手、自身が狙う3冠のタイトルプラス、首位打者というところもぜひとも狙って戦ってほしいところです。ではまた。